の声で読んであげてください。せーの、タイマンだー。お待たせしました。足が左に、はいはい、真ん中に来てくださいね。足元気をつけて。はい皆さんこんにちは。大家好，大家好，大家好。うねらが台湾を応援する会という NPO と台湾だ、台湾を応援するキャラクター台湾だです。よろしくお願いします。この中で台湾だ知ってるよっていう方いらっしゃいますか？あら嬉しい、結構いらっしゃいますね。もう4年ぐらい活動してるんですけれども、主に日本で台湾っていう国をもっともっとメジャーにするために、誕生したキャラクターになります。じゃあ先ほど手を挙げてくださった以外の方で台湾だ、これ何のキャラクター、何をモデルに作られたものか分かる方手を挙げてください。何に見えますか？じゃあ枝豆じゃないです。はい、バナナでもないです。はい、今正解出ました。台湾の国の形をしています。はい、皆さんご存知、首都台北がここにありまして、台中、台南、高雄とあります。私は母が台南の人です。こっちにいるハムちゃんは高雄の出身になります。はい、台湾だは、東日本大震災の時に台湾が日本に対して世界一の義援金を寄せてくださったことに感動して、そのご恩返しをするために台湾からはるばる飛んでまいりました。暑いねー。大丈夫？うん、大丈夫か。よしよし。今日はですね、台湾だもう4年目になったので新しいダンスをですね踊れるようになったんだよね。なった？ OK。それに際してですね、スペシャルゲストを台湾から迎えています。準備いいかな？ルリさん、ルリさん来て。はい、こちらのルリさんというのは台湾だのお友達で、ルリマダラという蝶の、化身です。ルリマダラは台湾の高雄県の奥の方、台湾族とかルカイ族が住んでいるモーリン地区、モーリンというところに年に一度飛来する、紫色から青色の美しい蝶です。台湾は暖かいので越冬するために来るんですね。で、本当は冬に来ます。はい、なんですけど今日は夏の暑い中頑張って飛んできてくれました。ルリさん、ルリさん、ルリさんもダンス踊れる？いやー踊ってるね。じゃあルリさんとせっかくだから一緒に踊りましょうか。はい、というわけでじゃあよろしくお願いします。